これもやってく感じだよね。今さ、別にそんな広げなくていいんだよね。あ、でもあれ、ポール入れたいからさ、ちょっと広げておけ。はい、赤の方、赤の方、はい、赤の方。はい、ちょっとどうぞ。で、あれだよね。そう。で、端っこ持って。広げるよ。広げるよ。あ、そういうこと？これ全部広げる。ずれちゃうかなと思って。で。キャンプしがちだね。ロープ。行きましょう、銀のやつ。カシャカシャ。頑張れ。やっぱこのテーブルいいな。あれを食わな。なんか色がいいよね。色結構あったんだけどね、これにした。あれ、キャプテンスタックの。とりあえず。いいぞ。いいじゃん、いいじゃん。高い匂いする。やばっ。おろすね。いける？いや、いけるっしょ。なんかもうちょっとあれじゃない？そう？びっちょ。配分大事ね。ディップしてるところだね。うわ、うまっ。
うまっ食ってねえし。気持ちいい気持ちいいうまっ。この子どっかやべえ。肉ディップしてみマジうめえから。マジで帰って見てんのこれ。これ赤いの。あ、そうここそう。これ正解？これが正解。ワンチャン赤いけどまだ。全然じゃんこれ。来なくていいだろ。来るよ。難しいね切るのこれ。それちゃうよ。超うまい。チーズで救われてるって感じ、この料理。うまそう。バリうまそう。美味しい。うまい。